はい、皆さんこんにちは。卓球の物理学チャンネルへようこそ。今回は事例というわけでもないのですが、ドイツの皇帝ティモ・ボル選手のディレイショートレシーブについての解説です。これは最近ティモ・ボル選手がご自身の YouTube チャンネルで解説していた技術になります。ディレイとは遅らせたという意味、飛行機が遅れている時に飛行場の電光掲示板に出るディレイと同じです。そしてショートレシーブは短いレシーブのこと、いわゆるストップ系のレシーブと考えておくと良いでしょう。つまりディレイショートレシーブとは打球タイミングを遅らせたストップ系レシーブということになります。もう少し短くまとめるなら時間差ストップレシーブといったところでしょうか。このレシーブは中上級者向けではありますが、ラリーで主導権を握るためにマスターしておくと便利かと思います。ボル選手曰く、マスターすれば一段上のレベルでプレイできるでしょうとのことです。それでは具体的な内容に入っていきましょう。想定する状況。想定する状況としては、右対左におけるフォア前からミドル前にかけての準横回転系サーブに対するレシーブ。このチャンネルでも何回か出てきたことのある状況ですね。この時、通常のストップレシーブはバウンド際を狙って短く止めに行きますが、このディレイショートレシーブはバウンド後の頂点を過ぎた後のタイミング、ご覧のような打球点で短く返す技術となっています。特に横上回転系のサーブで長めのレシーブを誘発し、3球目攻撃を狙ってくる相手に対しては効果を発揮するレシーブとのことです。今回はこのレシーブのメリットを2つに分けてご紹介した後、それによって得られる効果、そして最後に注意点を述べていきたいと思います。それではやっていきましょう。ディレイショートレシーブのメリットその1、相手を前後に揺さぶる効果。通常ストップや短く落とすブロックのような、台上で2バウンドするような短い球で返球する場合は、バウンド際で返球するのが一般的となっている。これには大きく分けて2つの理由があります。一つは単純に相手のコートに近い位置で打球した方が2バウンドさせやすい、つまり短く返しやすいため。極端な例を挙げるならば、台からかなり離れた位置から打球して相手のコート内で2バウンドさせることは極めて難しい。つまりその逆、相手コートにより近い位置での打球が2バウンドするような短いボールを返すためには一番簡単であるということ。そして二つ目は自分の打球タイミングが早ければ、たとえレシーブが少し浮いてしまったとしても相手に狙い撃ちされる確率が下がること。自分の打球が遅れてしまえばその分だけ相手に準備させる時間を与えてしまい、同じような甘い球でも狙い撃ちされる確率が高まります。これらの理由により、短い返球の際には基本的にバウンド際を狙っていく。つまりこれは裏を返せば、ひとたびバウンド後の頂点を過ぎてしまえば、相手としては短い返球への警戒を解き、次の長い球に対する攻撃の準備を始めるということ。具体的には立ち位置をやや後ろに下げるといった動きです。これは上級者ほどごく自然に無意識にそのような動きをしているはずです。今回のこのディレイショートレシーブはまさにこの一歩下がった瞬間を突くような短い返球。これによって相手を前後に揺さぶることができると考えられます。そしてこの前後の揺さぶりについてもう少し深く踏み込むならば、人間は左右の動きには強いが前後の動きにはあまり強くない。その理由は超ざっくり言ってしまうと、人間の足が左右に生えているから。左右に動いた時のバランスは足で踏ん張ればなんとかなるが、前後に動いた時は体全体でバランスを取らなければならない。そしてなんでそんな人体構造になっているのかといえば、話は狩猟時代まで遡りますが、生きるため。つまり獲物を捕獲するためには前後左右の移動力の中でも後方への移動力はそこまで重視されてこなかったということ。これは現代においても前を向けとか振り返るなといった自己啓発的な言葉によって脈々と受け継がれているような気がします。だいぶ壮大な方向に話がそれましたが、人間が左右の動きには比較的強いが前後の動きには弱点があるという事実は、卓球をする上でも使える考え方だと思いますので、頭の片隅にでも入れておくといいのではないでしょうか。ディレイショートレシーブのメリットその2、相手の球の回転の影響を受けにくく回転も読まれにくい。今回のディレイショートレシーブは準横回転系のサーブに対して逆らわずに横回転をかけていくので、相手のサーブの回転から受ける影響をある程度抑えることができる。例えるなら回転している自転車のタイヤをさらに加速させる触り方のイメージ。これに対して一般的に初心者がまず覚えるレシーブは、タイヤの回転を真っ向から受け止め逆回転にして返すというもの。真っ向から受け止めて返すというと大変なイメージですが、その辺は全部ラバーがやってくれるので、レシーバーとしてはラケットを振らずとも角度を合わせるだけでよく、これが初心者が初めて覚えるレシーブ方法として普及している理由になります。これに対して相手の球の回転に逆らわずに打球する打ち方は、ある程度自分からスイングしつつ打球する必要があるため、難易度はやや上がります。ただ回転に逆らわずに打つため、ラバー表面で発生する摩擦は比較的少なく、多少の回転方向の読み違いがあっても、自分のスイングの速さや方向によって自分の狙った方向に打球を飛ばしやすいといったメリットがあります。例えば自分が神様になったつもりで、地球にそこそこの隕石を投げつけた時に、地球の自転を逆転させるのは無理っぽいですが、回転軸をちょっと変えるだけならなんかいけそうな気がしませんか。そんな感じで真っ向から逆の回転をかけに行く時よりも、その回転を利用してちょっと軌道を変えてやるという場合の方が自分の思い通りになりやすい、そんなイメージです。さらにこのディレイショートレシーブは相手にとって回転が読みにくいレシーブとなっています。そもそもこのレシーブの使い手が少ないことに加え、先ほどのように回転に逆らわないレシーブは相手のサーブの回転軸をある程度軌道修正できるため、レシーバーのラケットのスイング方向やラケット面の角度、ラケットヘッドの向きなど細かな違いで回転の変化を生みやすい。
これによって一見すると同じようなレシーブショットでも、その回転軸は毎回異なるといった性質のボールを返球できると考えられます。二つのメリットによる効果。ディレイショートレシーブを仕掛けられた側からすれば、先ほど挙げた意表をついた短いボールによる一瞬の頭の混乱、前後の揺さぶりによる打球体勢確保の難しさと、回転の読みにくさがセットで襲ってくるため、これに対する返球が甘くなってしまう可能性が高まる。そしてボル選手としては次のボールから主導権を握りに行く。こういった効果があると考えられます。注意点について。ただ冒頭でも申し上げた通り、この技術は中上級者向けとなっております。相手のサーブの回転をしっかり見極める力も必要です。初級者の方は、まずは相手のボールの回転に合わせた返球、そこからラケットのスイングを加えて自分の回転を作り出しつつの返球、さらにそこから弾く、流す、触るなど、諸々の打球感覚を掴んでいく必要があります。このディレイショートレシーブについては、それらの打球感覚を培った先にあるものという認識でご理解いただければと思います。まとめです。ということで、今回はボル選手のディレイショートレシーブについて深掘りして解説してみました。今回は実際の映像なしでお送りしましたが、ご本人が実例付きで解説している動画を概要欄に貼っておきますので、ご興味のある方はご覧になってみてください。またその際には、このレシーブを受けた相手の動きや位置取りについても注目してみてください。このチャンネルではこんな感じの解説もたまに行いますので、今後も聞いてみたいという方はチャンネル登録をお願いいたします。今回も最後までご覧いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。さようなら。